元 CA が教える飛行機の秘密。国内線の無料 Wi-Fi は、離陸後5分頃につなげておくのがおすすめ。国内大手航空会社の国内線で提供されている無料 Wi-Fi には、通信容量に制限がある衛星通信方式が採用されている。そのため、同時接続数の制限を超えると、新規接続が難しい場合がある。機内 Wi-Fi が利用開始可能になる離陸から5分後以降、なるべく早いタイミングで接続すれば、制限に達している可能性が低く、スムーズにつながりやすいと言える。